路面電車が道を行き交うのどかな光景。日本有数の名泉道後温泉といえば、四国は愛媛県。松山から車で1時間、西予市へ向かったレポーターは、はい、皆さんこんにちは。レーシングプロジェクトバンドの坂東正監督です。自分で監督って言ってるのどうかなと思うんですけども、今日はですね10月12日、まあ、世間一般的にはですねフォーミュラ1、富士で2回目の F1 がやってるんですけども、僕のですね聞いたところによると、真のクロート好きのレースがあるということですね、ここ愛媛までやってきました。なんとですねそのレースは G1 グランプリ、 G1 じゃないですよ、 G1 グランプリ雑巾掛け選手権ですね。真のレース好きとしてですね、このクロート好みのレースにもぜひ参加してみたいと思います。それでは行ってみましょう。G1 グランプリ Who is ゾーキング。10月12日、体育の日とつながる3連休の中で、おばちゃんから子供までが一堂に会した宇和米博物館。もともと小学校として使われた校舎を移築したものである。現在は県下一の米どころらしく、かつて実際に使用されていた農耕具などの標本が展示されている。それではですね、早速コースの方を見てみたいと思います。109メートルって言ってるんでね、実際どのぐらい長いかね、109メートルをねちょっとね見てみたいと思います。うわ、長え。なんとこの距離を雑巾掛けで全力疾走する。ちなみにスタート地点からゴール地点はこんな感じに見える。マジでやばい。はい、それではですね、主催者の方にですねちょっと聞いてみたいと思うんですけど、僕ちょっとこれ初めて来たんですけども、これ実際何回目なんでしょうか。今年で5回目になります。これをそもそも始めたきっかけっていうのは何なんでしょうか。2004年に愛媛町並み博っていうイベントがありまして、それで、イベントとして立ち上げました。なんかオフィシャル雑巾があるというのを聞いたんですけど、どんな雑巾なんでしょうか。これなんですけど、裏の方に滑りやすい素材を使ってスピードが速くなるように工夫はしてます。大きさっていうのは別に特にはあまり関係はないんですけど、はい、開会式に並ぶ来賓の中に一人に匂いの違う男が。見るからにですね一般人じゃないと思うんですけども、お名前を教えていただけますか。あ、足立って言います。はい。普段は何をされてる方なんでしょうか。一応野球をして、はい、生活してます。ちなみにポジションは。ポジションは一応センターやってます。足が速いとこですよね。そうですね。僕もねサッカーやってたんで。あ、サッカーやってはったんですか。そしたら一緒に走りませんか。でも今日初めてなんですよね。初めてなんで、はい、じゃあ一緒に走りましょう。大会前の準備運動、この後熱戦が始まる。よーい、スタート。雑巾掛け自慢が集うこのレース、まさの晴れ舞台はデモランという形で実現した。いつもと違うこの雰囲気、10年前に置いてきた勝負師の血が騒ぐ。よーい、スタート。全く顔を上げず足立選手のスリップストリームへとつくマサ。この辺りのレース運びは GT 仕込みだ。そして残り30メートル、達成。これが現役アスリートと元アスリートの違いか。ゴール直後マサは酸欠状態に陥った。109メートルが 1.5 キロぐらいの感じで、いや、まあ、もう一回やればいけるかもしれない。こうでしょ。ここも動いて。マサ、たまには運動しろよ。はい、雑巾掛け選手権予選1位の方に来ていただきました。すみません、お名前は。あ、広瀬陽一です。お年は18です。ちなみに部活は。ボランティア部です。ボランティア部です。ボランティア部。主に何をやってるんでしょう。主にボランティアです。頑張ってください。はい、頑張ります。さあ、ここからが最速クラスの登場。人間界のバニーカーと呼ばれる彼らの中でも広瀬君は別格だった。あれ、
その後もスピードは落ちることなくゴールを目指す広瀬君。これは現在の世界記録18秒38を破ることが期待できるぞ。タイム18秒29です。世界記録出た。いや僕ね、この方32年間生きてますけど、世界記録生で見たのは初めてです。 ありがとうございます。これはある意味履歴書に書けますからね。雑巾掛け選手権世界記録保持者俺だぜみたいな。絶対にダスキンにはすぐ入社できると思いますよ。はい、じゃあ入社したいと思います。ダスキンに入社したいと。なかなかいいキャラクターなんで。はい、ということですね、2008、G1 グランプリ雑巾掛け選手権ですね、こちら終わりました。まあ無類のですねレース好きの僕としては、このね雑巾掛け選手権以外にもっともっと全国各地のですねあらゆるレース、それにどんどん参加していきたいと思いますので、皆さんぜひ期待してください。ということですね、 G1 グランプリレポート終了いたします。